今日の試合お疲れ様でした。お疲れ様でした。劇的な決勝ゴールでした。決勝ゴールの感想をお願いします。まずもうラストプレーで絶対取って勝ってやるっていう気持ちが前面に出たプレーで、でいいところにボール転がってきて、あと押し込むだけでした。ありがとうございます。では明日の試合に向けての意気込みをお願いします。今日最初に2失点して苦しい展開になったんで、まあ、守備を安定させて、攻撃陣はスーパーの選手たちがいるんで、あとは決めてほしいところです。ありがとうございました。お疲れ様でした。